色画用紙で色とりどりの菊の花を作りましょう。型紙をダウンロードしてプリントアウトしたら、それを切り取って菊の花にしたい色画用紙2枚と重ねます。そして2箇所ホッチキスで留めます。こうすると切るときにずれません。型紙の線に沿って切り取っていきます。この部分は曲がりがきついので、紙をくるっと回して切りましょう。反対側のホッチキスのところまで行ったら、ホッチキスのところは切り落とさずに残します。そしてまた同じように切っていきます。反対側まで来たら、今度はホッチキスで留めたところを切り落とします。最後にもう一箇所残しておいたホッチキスで留めたところを切り落とします。これで最後までずれずにきれいに切り落とせました。型紙は外して捨てます。この花びらに折り筋をつけていきます。ハサミを開いて手のひらの柔らかいところに当てて折り目をつけます。ぐるっと一周折り目をつけると花が立体的になります。タオルのような柔らかいものの上にお花を置いて、同じように折り目をつけていく方法もあります。どちらの方法を使っても同じようにできます。2つともできたら真ん中に糊をつけて2枚を貼り合わせます。この時上の花びらの間から下の花びらが見えるように少しずらして貼ります。真ん中に黄色い画用紙を丸く切ったものを貼って花の出来上がりです。葉っぱも花と同じようにして作ります。Thank you.
切り取ったら葉脈にあたる部分に折り目をつけます。これで花と葉っぱができました。色とりどりの花を作って葉っぱと組み合わせて貼りましょう。花を増やすと豪華になります。ちょっとこれは花が多すぎるかな。飾る場所に合わせて色やレイアウトを楽しんでみてください。